をした方がいいんじゃないかアキラタイヤ交換今年はいらねえんだ。今年はスタッドレスの履き潰しって父さん決めてるんだ。夏にスタッドレスないで走るなんて危険だってジャンプが言ってたよ。でもな父さん、自分のベースに最近リバウンドが出なかった弾丸のピックアップを買っちまってな、買ったんだよね。財布の中がもう残ってないんだ。父さんの財布でもきっとタイヤ買えるよ。転がるタイヤ、あなたの未来。中標津ハロータイヤ T3 です。仕込みやがってでもなんか練習してる見えるでしょ。今考えたんですよ。2曲目終わったらちょっと入れるからしか聞いてない。それしかやってないっていうね。はい、ということで、ナイトクルージング初めてね、ありがたい。ありがたいですね。本当ありがとうございます。なんかベースとドラムはね、今日表情筋サンバで出るっていう話になってて、でまあいいんだけどさ、僕ら3人集まったら T3 やってるだけで、まあ、それぞれバンドをやったりね。いや、僕も一人でやったり、してますけど、なんか、いじけたわけじゃないけど、なんで2人ってさ、僕大好きなタイヤ、僕は留守番してなきゃいけないのか。でもこの前一人で来たでしょ。いや、来た。それだ。そうなんだけど、いや、なんか、そしてさ、やっぱり、もう頼むわっつって、ヨルさんとね、やり取りしてもらって、なんとか出させてもらったんですけど、ただ、事件があってですね、そのやり取りの事件があって、なんと、私と、俺行きたいって言ったねと、芸名ガラムまさかって言うんですけど、ガラムがね、この、イベントのタイトルをちゃんと読めてなかった。2人とも読めなかった。せーの、ナイトキョージング。で、なんか、ナイトクルージングっていうんだって、いや、そうなんだっつったら、この人、ニヤニヤして、俺知ってたよみたいな、ニヤして、ね、まあ、ちょっとあんまり話長くなるとね、また、ハロータイヤとか始まっちゃう。でもね、ここほら、タイヤ屋さんと、まあ、ライブハウスの融合って感じでやってるじゃないですか。ね、ちょっと喋るよ。チューニングしてね、なんかもうちょっとタイヤとの融合を考えたいなっていつもどうしたらいい？例えばさ、なんちゅうの、そうだね、ダビカフェで言えば、ほら、ダビカフェはローストビーフがうまいみたいなさ、カフェとの融合でもうローストビーフって売りになってるじゃないですか。ね、あそこ食べなきゃダメみたいなさ。ね、違う！ローストビーフそういうだからもうちょっとなんかタイヤとさ融合例えばさ食べれるタイヤとか。いや嘘そうだってバスドラ例えばこれ何22インチにここに22インチのホイールを入れちゃうとかなんかこれマーシャルがなんか12インチのスピーカー4発入ってるんだけどね、軽トラ用の12インチのホイール入れちゃうとかやっちゃうんだよね。してなんか音鳴らしに来てさ、タイヤのライブどんなとこかな、ならねえじゃんっつったら社長が、うちタイヤ屋なんでインチってついてるもん全部タイヤなんですよそうだよね、タイヤだからねなんですね。よし、じゃあ次に曲いこうかI will go to
やっぱり今日も花出たんだね。ピック落とした。
ラストオリジナルソング、その名も T3 のテーマかっこ悪いT3 のテーマ、ありがとうございました。